前も真似してみたいなーなんて思う人っている？かよ姉は？私髪の毛伸ばしたいの、自分としては。でもちょっと綺麗とか言われてっていうか、短い方が合うとか言われてるんだけど、今井美樹さんとかさ、よくない？ふにゃふにゃってなって、いいなね。雰囲気好きなの、今井美樹さんの。かっこいいよね。のりちゃんは？私は、いや絶対似合わないとは思うけども、キョンキョンやっぱり。ああ、でも見てみたい。短い時のでしょ。キョンキョンね。今じゃなくて、刈り上げたりとかしてた時の。見てみたいな。刈り上げとはではいかないけど。ゆこちは？私今思いっきりショートしてみたい。その前にもうちょっと伸ばして、ソバージュしてからって感じですね。でもさ、私たちも真似したいって思われるようになりたいですね。ってことで、こんばんは、二藤優子です。こんばんは、あがつまかよです。こんばんは、小川のりこです。お茶目の夜だよ、いたずらレモン。はい、火曜日は最低男にご用心。楽しい連休のムードを壊してしまうような最低男のハガキ、かよね、よろしくね。はいはい、お願いします。大丈夫かな。大丈夫だ。千葉県のペンネーム、あがつまちゃん妹にしてさんから。かよちゃん、ゆうこちゃん、のりこちゃん、いつも楽しく聞いてます。今日これから書く最低男とは、実はつい最近まで付き合ってた2つ上の N さんです。自分の好きだった人を悪く言うのは嫌なんですけど、こんな男の人は嫌われますよってことを知ってもらいたいので書きました。 N さんって2人でいると昔付き合った人とかの話をよくするんです。初めは私にやきもちを焼かせようとしてるのかなとも思ったんですけど、だんだんこの人は自分がモテるのを自慢してるのかなと思ってきたんです。それだけならいいんですけど、N さんって年上のくせして、とにかく優柔不断。明日のデートの待ち合わせ時間にしてもなかなか決めてくれないし、どこへ行くのか決めるのも、どこ行こうか、どこ行きたい、こればっか。私がどこでもいいわと言っても、決めるまでにいつも1時間。食事にしてもこの店にしようと決めてくれればいいのに、どの店にしようかなど決まるまで30分以上もうろうろ。もうそんな N さんの態度が嫌になって別れたんです。女性といて優柔不断な男性って本当最低ですっていうの。最低だね。見てほしいね。こうビシッと男らしくね。この前もなんかあったけどさ、ビシッと気合を入れて、ここ行くぞ、ここね、待っててくれなきゃね。でもさ、なんていうの、そういう女の子っていうか多いんじゃん。どこでもいいわっていうさ、よく雑誌なんかとか読んでると、どこでもいいわって言われて男の子困ってるみたいなさ、なんか出てこない、よくね。逆に女の子は女の子でね、男の人にはそう決めてほしいなって思ってるよね。例えば男の人に決めてもらって、じゃあここ行こうか、私そんなの嫌だとか、でも電話も言い出すとか。でもさ、せっかく連れてってもらってさ、男の子から見てだよ、連れてってもらってもお店出てからさ、なんか、いや、あの店美味しくないとかさ、こんな店連れてきてみたいに言われたら嫌だよね。でも最初のうちは結構、まあそういう、例えば自分の食べられない場所とか行っても何でも楽しいというか、全てが楽しいというか、そう、最初はさ、そうやってやっぱりはいはいって言っちゃうけど、やっぱり何ヶ月とか何年か付き合ってたら、はっきり言えるようになるんじゃないかな。どこどこ連れて帰っても、私そこダメなんだとかね、今度そこ行こうよって、そのうち最初のデートとかはさ、男の人に決めてほしいとか思うかもしれないけど、何回かしてるうちに女の人だってさ、ここ行こうとか、女の子は言えるんじゃない？最初のデートの時さ、2人とかってどこ行きたい、ゆうこちゃんとか。最初のデート、最初のデート、お店とかは、お店とかはね、よくわかんないけど、遊園地行きたい。遊園地、まだ子供だな私って。ガキだって。私海行きたい。だって嫌なの。のりちゃんは？水前寺公園って、キャンペーンの合間というか夜見に行ったんだけども、なかなかいい、すごい日本庭園で、結構気に入ってしまったという。でものりちゃんでさ、好き嫌いとか激しいじゃない。わがままというでしょ。だから大変じゃないね。はい、ついてっちゃおう。でも結構好き。でもさ、自分が連れてったりして、そこがいいとか言って。そんな雰囲気に見えるけど、実際多分付き合っちゃったらさ、はいってこう、行きそうじゃない？男の人ついてきますって感じのタイプじゃない？そうなんだ。そうなんです。かわいい。はい、今夜ね、おはがきが読まれた人には、開けると中は不思議の世界、いたずらレモンを差し上げます。楽しみに待っててくださいね。それじゃあ今夜も皆さんからのおはがき募集のお知らせを、私二藤優子がしたいと思います。毎週火曜日は最低男にご用心。最低男がいるためにどれだけ嫌な思いをしているのか、皆さんの怒りを爆発させてください。男の子からすればどんな男が女から見ると最低なのか、
気になっている人もいると思うので、女の子からのおはがき特にお待ちしています。宛先は郵便番号 100-87 日本放送お茶目の夜だよいたずらレモン最低男にご用心の係までです。お茶目の夜だよ、明日もあなたにいたずらレモンあげる。